今回はローソンの L チキくんレッドですね。こちらは試して食べていきたいと思います。いや、どうでしょうかね、こちらですね。ローソンおなじみの L チキですからね。こちらを袋に入れてですね、試していきたいと思いますね。どうなっちゃいますかね。じゃあちょっと試していきますね。力がかかり始まりましたね。どうなっちゃいますかね。これぐらいで戻すとどうですかね。すごいことになってますね。これ潰したらこうなっちゃいますね。圧縮したらですね。いや、どんなもんですかね。このかなり広くなったんじゃないですかね。もう全然変わるもんですね、やっぱりですね。圧縮するとですね。早速こちらどんな味になってるか食べてみたいと思いますね。どうですか、味は変わってますかね。密度が濃くなってると思うんで濃厚になってるような気がしますけどね。実際にこちらですね、食べてみたいと思いますね。うん、あ、なんかやっぱ衣の味が濃厚になったような気がしますね。これ圧縮されてですね、いいんじゃないですかね。うん、うん、でも圧縮することによってちょっとジューシーさが減っちゃいますね、これですね。まあ逆にジャンク感が上がってるんで、これは人によっては好きかもしれないですね。うん、うん、やっぱ衣も成分が強いんでよりジャンクな感じになりましたね。うん、うん、まあ、これはこれでありかもしれないですね。ビーフジャーキーまではいかないですけど、それに近い感じですからね。うん、ジューシーさが失われた分別の感じになりましたね。面白い発見がありますよ。いいもんですね。うん、やっぱ圧縮するとやっぱり味が変わるのが意外ですよね、やっぱりですね。うん、やっぱり食感が変わると味の感じ方も変わりますね。うん、というところで今回はこのローソンのエルチキングネットをいただきました。圧縮していただきましたのでご視聴ありがとうございました。